逐一かぶせるように否定する人おんねんけど、そんなんしたら本当のことわからないから、はい、男女問題研究家の山崎セミコです。本日の恋愛大学のテーマは恋愛中心の考えをやめる件についてお勉強していきたいと思います。本日も大阪収録、アシスタント黒姫ちゃんです。恋愛大学助手の黒姫です。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。先生、今回の相談なんですけれども、さくらさん22歳の方からです。はい。私は今の彼氏のことが好きで好きで毎日でも会いたいくらいですが、彼は社会人で忙しくなかなか会えず、はい、連絡も週1回くらいです。はい。そして先日もう少し自分の時間が欲しいと言われてしまいました。はい。彼の気持ちを取り戻したいのですが、どうすればいいですかということなんですけれども、これ結構ピンチな感じですよね。ピンチやね、ピンチね。これピンチですね。はい。これあのこれ今ね、そのさくらさんですよね。はい。これあのこれ復活愛する、関係性的に一人の時間が欲しいって言われたの？そうですね。連絡もあまり取れず、自分の時間が欲しいっていうことで、多分会う頻度も減らしたいって感じなんですかね。これね、あのこういう状況に陥ってる方がいらっしゃったら、はい、これあの気持ちを取り戻すのに、はい、めっちゃ時間かかります、これ。ああ、やっぱりそうなんですね。長期戦の覚悟やね、まず。おでね、長期戦の覚悟をしてどういうふうにするかっていうふうには、まあ、後からお話しするんですが、まずね、はい、こういう気持ちになるときに、はい、そうですよね、3つのポイントがあるんですよ。はい、3つのポイント、まずここから言いますね。はい、まず3つのポイントのうち、まあ、距離を置きたいなんか言われたときっていうのは、はい、まず最初1、はい、相手に飽きた。あー、まあまあ、まあまあ、ありがちな感じですよね。でもすぐ言えないっていうね。2つ目、これね、不本意ですけど、他に好きな人ができた場合もあるよね。一番嫌ですよね、それは。辛いよね、これ。で、この3つ目、はい、で気持ちが重たい、束縛とかね。この3つがこう、まあ、どれかがポンと抜きんでて、距離を置きたいなって思ったと思うんだよね。なるほど。でこれね、復活愛が、まあ、気持ちが取り戻せるっていうのが無理なパターンっていうのは、はい、ほぼね、この2番目にあったね、他に好きな人ができた場合、あ、もう止められないですよね、それは。好きは止まらないね、これは、はい、だけどそういう場合っていうのはなんか気配でなんとなく分かるからね。あ、これはまあ、次回撮る動画で別れのサインをキャッチするっていうので見ていただいたらいいと思うんですけれど、はい、この他に好きな人ができた場合じゃない、相手に飽きてきたとか、ね、気持ちが重たいとか束縛の場合でどういうふうに、ね、したらいいかってことをお勉強していきたいと思うんですけど、まずね、ステップ1として、はい、これね、メール入れたりとか、いくらここで一番やってはいけないことね、尽くしたらダメ、ここでちょっと追い打ちをかけちゃうんですよね。そうそう、逆にここでね、私嫌われてるからなんとなく尽くしてみて、優しくしてみようって人間思うので、はい、疲れようと思ったら優しくしたらいいやんって普通に思うんやけど、それ大きな間違いなんです。これ大きな間違いで、一番やってはいけないことは尽くすことです。優しくすることです。はい、世話を焼くことはしてはいけません。で、ね、ステップ1としたら、一旦距離を置くっていうのを念頭に置いてください。これ、はい、ね、これここでね、一旦距離を置くとね、みんなどう思うか、え、距離を置くんですかっていうの、不安になりますよね。そうそうそう、なんかね、自然消滅するんちゃうんって思うの。でもね、今までのままだったら嫌われて終わってしまう可能性があるから、自然消滅になってしまうという怖さがあってもね、はい、アプローチして自分が尽くしたり親切にしたり、メールをガンガン入れたりね、はい、一人になりたいって言ってても、あなた元気ですか、体調大丈夫とか言って、優しさは今いりません、全く、はい、で、そういうふうに積極的に尽くしたりアプローチするよりは確実に数段いいですから、これ距離を置くのが、はい、ここはね、距離を置いていただきたいと思います。そうですね、うん、で、ステップ2、はい、で、これはね、やっぱりね、付き合い始めの頃ね、はい、まあ、仲良かった頃の自分のね、言動をね、振り返ってみてほしいんです、一回。あー、なるほど。入って何もないのに、例えば、はい、まあ、絶対撃沈する、こう、さっき言ってた他に好きな人ができたとか、はい、相手に飽きてくるとか、はい、気持ちが重たいとか、うん、なんかいろいろあると思うんですけれど、はい、それ
もそうなんですが、なんでそうなったんやろ、分析しないとダメ。あー、なるほど、客観的に見てって感じですかね。そうそうそう、分析して、分析しても分からなかったら、はい、辛口の、女友達に相談してください。あー、なるほど。で、そこで相談するポイントやけどね、はい、よくね、恋愛相談しても否定する子いてんのね。いや、その時彼はきっと嫌やってんでってそういう言葉言われたんがとか、もし友達が言った時に、いや、そんなことない、喜んでてんとかね、逐一かぶせるように否定する人おんねんけど、そんなんしたら本当のことわからないから、嫌な言葉こそ素直に聞いてほしいのね。なるほど。こういう時はね、だから自分がほらいつもほら身支度で時間かかって、時間ルーズで遅刻していつも待たしてた人とかね、そういう、あ、それがあかんかったんかなとか、一回自分をこう反省してみてください。見つめ直してみてっていうところですね。そうです、見つめ直してほしいと思います、はい。で、あと3つ目、はい、はい、これね、自分磨きね、その間、はい、してほしいんですよ。あー、なるほど、うん、自分磨きね、はい、だからここの黒板、今日の黒板にあった恋愛中心の考えをやめることっていうのにここリンクするんですけど、そうですね、うん、だから彼が中心やったら彼のこといっぱいで、彼と一緒にどっか行ったりとか、はい、そういうことを考えてて、意外にね、彼に夢中の間ってね、はい、家散らかったり部屋散らかったりするのね。あー、なるほど。夢中だから会いたいし、少しの時間あったらお茶も行きたいし、カフェ行ったりね、で、LINE もしたいしってことで、意外にね、夢中になってる人ってね、もう部屋散らかりがちなお洋服とかね、なるほど、何着ていこうとか、そういうのでお洋服あれしたりとか、だから部屋を片付けて、まあ、自分磨きって言って、今度1ヶ月後か2ヶ月後に彼と会うまでにね、なんか変わってた方がよくない？なるほど、確かに雰囲気も変わりますもんね。そうそうそう、そういうところから始めていくと、会えないからって言ってやつれてボロボロになってるよりも楽しくなると思う。そうですね、うん、自分が綺麗になっていったり、やっぱお肌とか髪の毛もすぐ成果が出るし、そうですね。で、ユリアン・レトリバーさんもコロナ中にダイエットしたじゃない。で、あれもダイエットして綺麗になられたよね。そうですね。綺麗になったし、少しダイエットしてみようとか、髪型変えてみようとか、そんないろんな、まあ、ビジュアル的な自分磨きもいいですけど、はい、違うことに目を向けて、変な話、フラダンス習いに行った人もいたのね、急に。ヨグラダンスで、そしたら緩やかな動きやけど、こう腰が細くなりましたとか、そうなんでもいいから、何かね、自分磨きにしてみてください。なるほど、うん、自分の時間をこう見つけていくっていう感じですよね、うん、その間に楽しみとかね、恋愛中心じゃなくて、あ、自分こういうことも楽しいんだっていうことでね、見つけることもできるかもしれないんで、はい、だから、まあ、それでもね、まあ、変な話、はい、ダメやった場合、その彼がね、いや、今度会うのも1ヶ月経っても全く会うという気配のない場合っていうのは、このさっき言った他に好きな女性ができたっていうね、一番辛いですね、うん、可能性浮上するよね、これ。そうじゃない場合は多分会うと思うのね、はい、で、会った時に、いや、なんか綺麗になったなとか、そしてさっきのステップ2のアドバイスで、はい、振り返ってみて、なんか悪いことしたな自分がと思ったら、素直に明るく、あの時いろいろこうしばらく会わなくて考えてみたんだって、だけどごめんねって言える明るさが欲しいですよ。あ、確かに、うん、そう。でもそれでもね、なんとなくね、うんと思って、はい、ダメそうであればね、お別れする選択肢もあるわけですから、悲しいけどね、はい、もう自分から言っちゃいましょう、そういう場合は。そうですね、逆に逆に自分から言っちゃって、だから別れ際にしつこくするでも、綺麗に別れても、どっちみち別れる方向に行くんであれば、はい、スパンと別れた方が印象に残る女性になれると思います。なるほど、結構あれですよね、その勇気がいる、勇気がいるね、ところではあるんですけどね、はい、そういうことで本日の恋愛大学終了したいと思います、はい、ありがとうございます。